続いては地元のトレンドをご紹介する地元トレのコーナーです。今月のテーマはすっきり、前回の甘味どころも美味しそうでしたよね、涼しげな甘味が登場していました、今回は特に女性の方必見です。泉区緑園にありますシューズショップリドマーレをご紹介します。ご覧ください。相鉄泉の線緑園都市駅から歩いて10分ほど、提携しているパーキングがあるので車で来ても便利です。嬉しいですね。黄色い看板が目印、リドマーレです。わあ、店内所狭しと靴いいですね。おしゃれでしょう。オープンして13年のお店、店内にはシューフィッターの資格を持つオーナーが履きやすさ、デザイン性にこだわりセレクトした世界各地のブランドの革靴がずらりと並んでいます。要望を丁寧に聞きながら、お客さんそれぞれの足にぴったりの靴を探してくれます。じっくりと自分に合う靴を探してもらえるなんて贅沢で嬉しいですね。さあ、ウォーキングにはこちらアキレスソルボシリーズがおすすめなんです。かかと部分に衝撃を吸収する特殊素材が使われていて、膝や腰への負担を軽くしてくれるんですって。坂の多い緑園にぴったりと、マダムたちに大人気。疲れにくい靴って大事なんですよね。コロナ禍で運動不足ですので、ウォーキングを始めた方っていうの多いかと思うんですけど、これぴったりですね。クッションがないとこんなに疲れるのかって足パンパンになりますもんね。靴って本当に大切、大事です。ぴったりの靴を選んでいきましょう。さあ、続いては北オーストリアのブランドシンクをご紹介します。エレガンスからカジュアル系まで揃っています。植物タンニンでなめした皮を使っていて、かぶれを起こす可能性が低く、通気性や吸湿性にも優れているんです。しかもデザインも個性的でとっても可愛いですよね。足元のおしゃれにこだわりたい方必見ですね。この梅雨時期でも軽やかな気持ちになれそう、そしてこちらのお店、なんといってもアフターサービスが手厚いんです。嬉しい。お店で購入した靴は、洗ったり色を入れたりのメンテナンスをなんと無料でしてくれるんです。ありがたいでもちろんここ当たってしまって痛いんですよという箇所の調整や、壊れてしまった部分の修理も受け付けています。お気に入りの革靴大事に履きたいですからね。良いものを長く履いてもらいたいというオーナーの思いが伝わってきますね。さあ、リドマーレのすっきりとはおすすめを聞いてみましょう。今の季節にぴったりな、おしゃれなサンダルがおすすめです。スペインの自社工場で作ってるピコリノスっていうブランドなんですけども、非常に質感が良くて、最終過程で水ろうというものを塗ってますので、非常におしゃれな色が出てると思います。多少の雨でしたら防水スプレーは必要ない商品なので、水ろうを塗りながら長く履いてもらう商品なので、時期的にも雨の時でも非常に役立つ靴だと思います。うちの方にお持ちくださればメンテナンスの方は僕の方で完璧にやりますので、シーズンが終わったら必ず一旦メンテナンスをしに来ていただければいいと思います。履き心地もナチュラルで非常にこう足のタッチがいいので、履けば履くほど味が出るので、履いてきて焼けてると色の変化も楽しめる一品なので、非常におすすめな商品になってますね。流行り廃れがないので、こうじっくりと長く履いていただける靴だと思いますので、幅広い年齢層に合うと思います。パンチングや編み込みのデザインも涼しげで、足元すっきりしますよね。上質な革で履き心地もすっきりということなんですね。そうなんです。雨にも強くておしゃれで涼しげ、これからの時期に大活躍しそうですね。うちで買われた お靴に関しては、メンテナンスは無料となってますので、足にお困りのお客様はぜひご来店ください。お待ちしてます。ということで、今回の地元でリドマーレのスッキリはオーナーこだわりセレクトの革製サンダルでした。
購入後のアフターケアをメンテナンスは完璧にやりますみたいな、うん、あのコメントが心強くてとってもなんか安心感ありました。しかも無料ですよ、ここまで太っ腹にしていいんだろうかと思いますけれども、ね、うん、それだけその革製 の、 その靴商品に自信があるということですもんね、はい、愛情を感じますよ ね、 ね、ちなみにですね、リドマーレというお店の名前なんですけれども、海の近くの保養地という意味が込められていまして、意味がありまして、リラックスしながら靴選びをしてもらいたいという思いが込められているんですって。なるほど、シューフィッターならではの思いですよね、はい、ぴったりの靴見つかるかもしれません、はい、今回ご紹介した内容は YouTube でもお楽しみいただくことができます。 YCV のウェブサイトまたはこちらの二次元コードからご視聴いただけますので、チャンネル登録よろしくお願いします。以上、地元レイでした。